おはようございます。金さんです。今日はシュトーレンです。ヨーロッパのノエルといえば、ドイツの有名なパン菓子、シュトーレンですよね。2種類の成形をしました。クラシックなものともう一つ。今回のレシピはこのパン2つ分の配合となっています。おすすめの切り方があるので紹介します。切り方なんですが、この真ん中を切って、余った両端をくっつけて保存するのがいいみたいです。切り口はこんな感じですね。いいんじゃないでしょうか。それでは行きましょう。